はい、1年です。今回はですね、ジョンマンビーチを紹介していきましょうね。ジョンマンビーチってね、糸満市にあるオード海岸っていうね、ところの別名がジョンマンビーチなんですけど、まあ、これまで紹介してきたようなね、天然のビーチとか人工のビーチと、まあ、全然違うビーチなんでね、特徴があるので、ぜひね、旅の参考にしてほしいなと思います。はい、で、ここのビーチの一番の、特徴ポイントはですね、天然の水族館って呼ばれてるところです。まあ、何かっていうとね、天然の魚たちがいっぱい見れるんですよ。で、それの見え方もまずシュノーケリングができる、浅瀬でね、シュノーケリングができるっていうのと、もう一個がこれもうちょっとしたらね、見えてきますけども、岩礁って言ってね、岩がゴツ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 出てるんですよ。まあ、下ね、琉球石灰岩になっててサンゴがあってっていうな形なんですけど、沖縄ってね、これがね、今見えてます、黒くなってる部分っていうのが岩礁で、岩になってるんですよね。で、これが今回ね、映してる時は干潮なんですけど、潮が引いてる状態ですけどね、満潮の時は黒いところまで水が、潮がいっぱい、満潮になってるわけですよ。で、そこから引いていくんで、その岩のね、間にね、水たまりができて、そこに取り残されたね、魚たちがいっぱいいるんで、それを見ることができるっていうね。まあ、沖縄の中でもね、海きれいとかね、ビーチ、砂浜きれいとかいろいろあるんですけど、こんなね、魚がすぐ見れるようなね、しかもこれだけ長い岩礁があるところっていうのはね、もうないのでね、そこが一番のポイントです。それ、見ていきましょうねってことですね。で、シュノーケリングもできる。で、あとサーフィンのスポットっていう感じで、なんかちょっとね、海で遊ぶとかっていう感じのね、ものがね、ちょっと違う感じですよね。マリンスポーツするとかじゃないんですよ。全然できないんでね、ここでね。はい、っていうジョンマンビーチを今回もうちょっと細かく紹介していきますので、ぜひ最後まで見ていってくださいね。で、僕のね、このチャンネルってね、どちらかっていうと、他のね、カットが多くてね、おしゃれにっていうわけじゃなくてね、雰囲気がつかめるようにとかね、行った時とイメージが違わないようにね、ワンカットで撮りながら全体の雰囲気とか下見と感覚でね、見れるような感じだったり、あとは旅行計画しやすいように作られてますんで、ぜひね、ここも参考にしてほしいなと思います。はい、で、今ね、見えてるんですけども、すごい景色ですよね。この左側でね、今ね、ベンチに座ってる人たちもいますけども、この景色見るだけでね、地元の人たちが集まってくるっていうぐらいなんで、すごい綺麗な景色です。ちょっと高台になってますしね。で、下見えてますけども、これが岩礁ですね。すごいいっぱい岩がゴツゴツ出てますよね。満潮時はね、ここまで水来るんですよ、海がね。で、今撮ってるところっていうのが、この東屋っていうね、日陰になってるところなんですけど、ここでね、僕が今回撮影した時もね、撮影する前はね、おじいがね、2人組でね、ずっとユンタクしてるくらいね、地元の人たちがよくここには来るよっていうようなところです。はい、で、最初の方にね、ちょっとバス停のね、看板があったと思うんですよ。バス停のね。で、これ糸満市っていうね、ここ糸満市なんですけど、糸満市だけに走ってるバスなんですけど、これはもちろんバス止まるんですけど、これユニークでね、電話して予約しないと来ないっていうね、バスなんですよね。だから、ここにずっと座ってても全然バス通らないんでね、これ気をつけてください。使ってみてもいいかもしれないですね。面白いですよね。ちょっとなんか電話して、みんなでね、電話し合ってて乗り合いで乗っていくみたいなね、試験的なバス運用してるみたいですね、糸満市が。はい、で、ここはね、今から降りていきますけれども、3月から8月だとね、運が良ければね、ウミガメの産卵も見れるんですよ。それこれすごいですよね。沖縄本島で、これ糸満って那覇からね、3、40分ぐらいで行けるんですよ。ここまでそこでね、ウミガメ見れるっつったらね、相当やっぱね、大自然ですよね。これも自然の水族館って呼ばれてるのも、ね、一つあるんですよね。これぐらい大自然の中で見れる、ビーチっていうよりはどっちかってもう海岸なんであれですけども、そういうビーチなのでね、ぜひ天然のビーチだけじゃなくて、こういうビーチも行ってほしいなと思いますね。で、今から降りていくんですけど、ここね、一番ちょっとね、気をつけてほしいところがあって、それはね、足です。足、裸足とかでは、ね、絶対歩けないので、もう草履、草履でもね、脱ぎやすかったらね、ちょっと危ないです。ゴツゴツしてますからね。やっぱりこれ、このね、岩場の間にね、魚見に行くんで、やっぱ子供たちとかはね、すごいはしゃいで楽しそうなんですよ。だけど、やっぱり岩場がね、ゴツゴツしてるんで、本当に裸足で歩いてたらすぐ怪我してしまいますし、スリッパが脱げてね、そのまま踏んでしまっても怪我するぐらいなので、もう今ね、足場のここからね、すごいもう岩ですよね。
もうほんと普通の天然のビーチとかじゃないんでね、もうあの砂浜が綺麗とかっていう感じじゃないんで、今これが見えてるのが、これが琉球石灰岩ですね、岩です。でここから降りていって、で、右側の方にもね、見えてますけれども、パラソルとか持ってきてるんですけど、これ多分地元の人たちが持ってきてると思うんですけど、まあ人工のビーチじゃないんで施設管理全くされてないんで、まあここに降りたらね日陰全くないです。で全くないし、もちろんですけど貸し出しもしてないんですよね。だから自分たちで持ってきて、で日陰とか、まあクーラーボックスとか持ってきてね、でそれで立てて自分たち場所確保しか遊ばんといけないんで、結構ね大変ではあります、まあ、天然のビーチはどこでもそうなんですけど、ここのね、大津海岸、まあ、ジョンマンビーチって広いじゃないですか、今見ててもね。だからちょっとそれはね、大変かなと思いますね。で、あと、まあ、今もね、ちらほらね、こうやってね、岩礁を、歩いていってからね、見ていってますけれども、これぐらい、ほら、見て、これ、デージゴツゴツしてるさ、これ。だから、これをね、裸足で歩いていって、しかもここじゃなくて、もうちょっとね、奥の方に行くとね、もう尖ってるところとかもあるんで、これはもう本当気をつけた方がいいです。多分ね、裸足で行こうと思ってたらね、多分遊べないと思います、うん。どこからも行けないんでね、これはね。これは気をつけてほしいなと思います。で、ここのね、まあ、今も見えてますけど、魚見に来るっていう人たちもいるし、これ、このね、岩礁の間のところでも見れますけど、もうちょっと浅瀬のところ、もうちょっと潜っていけるところ、もう腰ぐらいまでしかないんですよ、今。ね、だけど下はサンゴになってたりとかするんで、すごい魚いっぱいいるんですね。だからシュノーケリングが浅瀬の方ではできて、奥の方沖合のところではサーフィンやるっていう、このスポットなんですけど、満潮になったらもっとねサーフィンの人、サーファーの人たち来るんですけどね、今は干潮なんで結構シュノーケリングしたりとか、こういうこのね今の見えてるところのこの間のところに水たまりができたところで魚見たりとかするんですけどね、このシュノーケリングとかももちろん貸し出しとかないんですよ。だからシュノーケリングのものをまあレンタルどっかでしてくるか、あとはまあ買ってくるかっていう感じで用意しないといけないので、まあ、そこもねやっぱ施設管理されてるところじゃないよっていうところがね一つ注意した方がいいですね。全部持ってこないといけないと思いますね。で今もね、まあ、歩いてるんですけど、僕もねこれで撮影してる時もデジ歩きにくくてね、足が 痛いから、草履履いてもちょっと痛くてね、だったんですけど、まあ、ここはもう本当にね腰ぐらいまででねすぐシュノーケリング、まあシュノーケリングじゃなくてもねゴーグルでも、僕がね前来た時はゴーグルでもある程度見えました、ただまあやっぱりちょっと潜った方が綺麗ですし、結構透明度もねすごい高いんでね、だからやっぱ潜った方が楽しめるなっていうのはあるんですけど、ゴーグルでもね全然正直いけますよ、だから子供と一緒にねゴーグルつけてちゃんとね海用の靴履いてから泳げば全然問題ないですからね。で、まあ、もうこれね、これだけね、今見えてますけれども、この水平線のところにね、島がどこもないっていうのはね、珍しいんですって。沖縄の中でも、やっぱり島がちょっと見えたりとか、まあ、これだけね、180度全部ね、もう目の前が全部水平線っていうところはね、あんまりないのでね、そういうところで泳ぐっていうのもすごい気持ちいいので、まあぜひね、来た時にはね、魚見て、それは、この水平線の景色見ながらね、住んでほしいなと思います。満潮になったら結構深いですからね。今、ここが自分立ってるところぐらいまでも深くなってきますから、満潮の時と干潮の時はね、ちゃんと調べてから行った方がいいかもしれないですね。やっぱりまあ、他の動画で紹介しているようなビーチとかとちょっと違いますよね、やっぱりね。遊び方が違うというかね。天然のビーチでこれだけがっつりシュノーケリングっていうかね、こんな岩礁の中をね、もう魚をね、こんだけ間近で見れる。しかもまあ、そんなにね、やったことない人たちでも見れるっていうのはなかなかないスポットなので、ここはね、ちょっと他の天然のビーチとちょっと違う楽しみ方としてね、おすすめのポイントなので、ぜひ行ってみてほしいなと思います。そんなに那覇空港からも遠くないですよ。だいたいね、40分以内、まあ30分から40分ぐらいですかね、っていうところなんで、まあ、周りにもね、ヒメルン島とか観光スポットありますから、でもうちょっと回ると糸満市だけじゃなくて南城市のところもあって、二来金井橋とかね、そういうところもあるんで、まあ今見えてるような感じでね、こういう溜まってるんですよね、こういう水たまりみたいになってるところがあるんで、ここにね魚がねいっぱい流れてきて、ここはねもう海とつながってるんであれですけど、取り残されたところだとね結構いっぱい見えますんで、すごく面白いところです、ここは、ですね。まあやっぱりね、これだけまあ上の方に行ってもね、
おじいおばあなんかが休めるようなスポットもありますし、バスも通ってますからね、ちょっと予約しないとダメなバスですけど、そういう意味ではそこでも読んでみてってね、糸満のね中を回るっていうのも面白いと思いますね。で、景色がやっぱりすごいですよ、これ本当に。あんまりねないんですけど、これだけね水平線がねでしか見えない、まあ大体島とか見えるじゃないですか、やっぱり、これだけ広くて、まあ砂浜っていうんですかね、この砂があるところ、さっきの岩がいっぱいありましたけど、砂浜もこれだけ長くて、でしかもね水平線がね、これだけ何も見えない水平線、本当に、まあ島とかが見えない水平線になってて、しかもこの岩礁があってね、結構面白いじゃないですか、ユニークですよね、ここは。で、まあ、自然ですよね、本当に、自然が残ってる感じで、ここの中でまた魚も近くで見れてっていう、魚見れるっていうのがなかなかないんですよ。またここからも天然のビーチいろいろ紹介していくんですけど、確かにデジ透明度も高くて綺麗ではあるんですけど、こんなね岩礁とかがねこんなにいっぱいあるとこってないんで、そこで魚が見れるっていうのはね、なかなかスポットとしてはないので、ぜひねここジョンマンビーチ、まあ王道海岸ですね、ぜひ来てみてほしいなと思います。はい、今回以上です。またね違う動画でもね天然のビーチとか紹介してますんで、で毎日ね沖縄の雰囲気とかも伝える動画出してますんで、ぜひまた見てみてくださいね。はい、以上です。